こんにちは、ダツコです。日本に世界最古のピラミッドが存在していると言われたら、皆さんは信じられますか？一見突拍子のないと思われる話は、その場所に伝わる不思議な伝説と不可解な現象から信憑性は増してくるのです。古代の遺構は何を語って私たちを真実へと誘うのか。今回は奇怪な神の山、水上山に隠された日本の秘密に迫ります。見逃せない前編、どうぞ最後までお付き合いくださいね。日本のピラミッド。県の足竹山を日本のピラミッドと公言したことに端を発しました。そしてその後、日本各地にピラミッドとされるものが次々と発見されることとなります。ピラミッドといえば、エジプトの三大ピラミッドの形状が私たちの共通認識としてありますが、酒井勝時の提唱する日本のピラミッドはそれとは全く異なったものでした。その内容は次のようなものです。一つ目に、完全人工ではなく自然の山を利用して作られた半自然半人工の建造物であること。二つ目に、日本のピラミッドは墓ではなく神殿。三つ目に、山は左右対称の二等辺三角形の稜線を描き、山頂部には石組みの遺構がある。四つ目に、ピラミッドは神殿なので、ピラミッドを拝むための祭壇や鏡石がその近くにある。酒井勝時氏はこのような定義をもって、日本各地に10ほどのピラミッドを記しました。それによると、日本のピラミッドは東日本に多く点在しています。日本の歴史の中心は西日本だと思われがちですが、縄文時代などの古代文明は東北が中心だったとみられます。酒井勝時がピラミッドを定義づけるに至った根本には、腰古殿の一つとされる竹内文書の印がありました。竹内文書は、竹之内の清麿という人物の家に代々伝わってきたという膨大な古文書で、竹之内の清麿は昭和前期に開いた新興宗教、高祖光大神宮天津教の聖典でした。聖典は日本神話には綴られていない日本の本当の歴史を記した書物だとされ、神話色が強いものだとされています。その内容には、日本人は伝説のムー大陸の子孫であり、ムー大陸が沈没した後でも日本は世界の中心であり、ブッダやモーゼ、キリストといった大宗教の教祖たちは皆日本に来て天皇に仕え、英知を学んだとされています。荒唐無稽と一蹴されるような内容は、科学的な調査も行われた結果、文献のマテリアルに近代の紙が使用されていることが判明すると、偽書だとして証明される形となったのでした。しかしその後、本家とされる正統竹内文書を提唱する竹之内の宿根、竹内睦弘氏の登場により、口伝とされる様々な真実が公表される経緯となり、その信憑性は新たな局面を迎えることとなります。勝時氏が竹内文書を参考に定義し発見した日本のピラミッドについては、古代の遺構とされる要素を備えるものだとする考えが再燃しました。そのあまたのピラミッドの中でも特に奇怪な水上山ピラミッドにフォーカスしていきます。世界最古のピラミッド。酒井勝時氏が提唱するピラミッドの一つ、水上山ピラミッドは、長野県長野市松代に存在する標高659メートルの火山で、麓の平地からの飛行は280メートルほどの山です。30から35万年前あたりに活動した安山岩の溶岩ドームとされていることと、その周辺の山並みとは異なる溶岩ドームの山容などからも人工物的な印象を与えており、勝時氏の説により、太古に作られた世界最大のピラミッドとする説が巻き起こりました。
酒井勝時氏によって提唱された日本各地のピラミッドは当初では戦前という時代背景からオカルト好きな人々の間での話題に止まっていましたが、その後50年近くの年月を経て1984年に毎日新聞社の週刊誌サンデー毎日が日本にピラミッドがあった追跡企画と特集したことで、日本にピラミッドブームを巻き起こすこととなりました。当時の白熱したブームのエピソードの一つに、当時の中曽根首相がピラミッド型のパワーストーンを庭に埋めてその力を利用していることを公言したなどもありました。そのような中、ピラミッド特集の目玉として取り上げられたのが水上山ピラミッドでした。地質学者を動員し連日学術調査を行いました。水上山はプリン型の台形をしており、山頂は少しくぼんでいます。その形状については地質調査の結果、山の地下に縦3キロ、横 1.6 キロ、深さ400メートルに及ぶ巨大な空間があることが判明し、度重なる地震活動により沈んだものだと確認されました。1年間にわたる地質学者を総動員した調査の結果は、ピラミッドであるとする確証には至りませんでした。しかし日本の学会は、奇怪な意向は否定する傾向があります。何か都合の悪い真実へと導かれることから逃れたとも考えられるのです。パワースポット水上山。水上山の山嶺は周囲約8キロあり、山頂は3つに分かれています。山としては小さい方ですが、山頂からは川中島平を一望に望むことができ、その美しさは新日本百景に選ばれています。山頂へ向かう道中で岩戸神社が現れます。神話の天の岩戸と思われる岩の洞窟内には神教がお祭りされています。この洞窟は水上山ピラミッドの入り口ではないかとする説も囁かれているといいます。水上山の駐車場には水上山が世界最大で最古のピラミッドであると記述する看板があり、観光名所として意味深な説明文が施されています。水上山は修験道が盛んだったとされ、その名残がある建築物である随神門と熊野出早尾神社のお社があります。熊野出早尾神社のお社は修験道建築に認められる特徴が残存しており、長野憲法の指定を受けています。創建は718年、1300年の歴史を有する神社とされているのです。お祭りされている御祭神は出早尾の御事をはじめ、イザナギの御事、イザナミの御事など脇座にお祭りされている神様も含めると計7柱とされ、水神様とされている由来となっています。出早尾の御事は北信地方開拓の祖神であり、諏訪大社の御祭神の子供の神様であることから、その御利益には五穀豊穣、天下太平、その他にも人間の生活をカバーする幅広い御神徳があるとされています。他にも随神門をくぐり参道を歩いていくと、目の前にご鎮座する侍従神社があります。侍従神社にお祭りされているのは侍従大臣です。侍従大臣は実在の人物とされており、佐久の内山城主、内山美濃の神光久の三男、下野の神三郎光明であり、13歳にして鞍馬山に入り、密教を厳守後、侍従天狗坊と名乗り、水上山の修験を完成させた人物だとされ、子育て、寿命、家宝の神様として厚く信仰されています。このような厳かなお社が鎮座する謎を秘めた水上山のパワースポットを3つご紹介します。熊野出早尾神社の拝殿前の左側に鎮座する天地かごめの宮というお社があります。こちらのお宮の建立由来には摩訶不思議な伝承があります。水上山が古代より地球上において深海で選ばれた唯一の聖地であり、宮もまた同じなりという文言が石碑に記されています。二つ目に樹齢が約1200年とされる御神木、氷室白神です。
圧倒的な存在感を持って立つ姿は神秘的です。三つ目には、水上山の一番高いところに鎮座する富士浅間神社です。この花咲夜姫がお祭りされているお社の裏には、石で囲われた穴が開いており、不思議な結界が張られているといいます。遺構の意味するところには謎をまといながら、古くからパワースポットとしての役割を人々に与えてきたのです。奇妙な伝承。水上山にまつわる伝承には奇妙なものがいくつもあります。まずはアマテラスの棺とされる謎です。その内容では第二次世界大戦中、日本軍によって水上山地中に大本営施設が掘られており、重要人物の疎開先として計画されたものだとされています。一説ではこの地にはアマテラスの棺が地中に埋まっていると噂されており、戦時中に軍が地中を掘りましたが、完成間近で埋め戻されています。そこには松代造山地下壕という全長10キロに及ぶ地下壕が存在しており、現在では一部500メートルの区間が戦争の歴史を物語る見学コースとして開放されています。この地下壕は舞鶴山を中心として水上山、造山に5番の目のように掘り抜かれています。ここは地質学的にも硬い岩盤地帯であるばかりでなく、海岸線からも遠く、川中島合戦の古戦場としても知られている要害の地です。終戦末期には、ここに皇居を一時的に移すという計画があり、拡張が検討されていたとされています。しかし、水上山はゴロタ石と呼ばれる石で形成されており、どんなに掘り進めても岩盤に突き当たらなかったことから、地盤が弱いと判断され、やもなく中止となったのだそうです。事前の調査で判明していたと思われる地盤の弱さが原因とする理由に疑念を抱く人もいました。軍は水上山に眠るアマテラスが持つエネルギーを戦況の打開のために利用する目的があったのではとする噂が囁かれているのです。アマテラスの棺の噂と皇居移転の計画などを見ると、天皇家と水上山には天皇家の秘密が隠されているのではないかとも推測されます。さらに不思議なことに、水上山では1965年からまた1967年末まで約2年にわたり、水上山を震源とする群発地震が発生しました。1966年には1日に585回もの有感地震が発生した記録があり、合計71万1341回にも及ぶ群発地震により、ノイローゼになる住民などが続出したといいます。水上山は断層が走っているわけでもないことから、地震研究の見地では解明に至っていません。さらにこの地震の際には水上山が発光するという奇怪な現象が発生しています。不思議な発光現象の原因については未解明となっていますが、当時の調査では次のような内容が記録されていました。発光現象と個々の地震との対応は明確ではないにしても、小さな地震が連続して発生している時に多く見られること、発光現象は冬に多く、時刻的には午前4時と午後8時前後に多いこと、発光の色は白、青白、赤、ピンク、橙、黄色などで、かなり明るく、火事かと思ったり、昼のように明るかったり、目がおかしくなったのかと思わされるほどのものまであったとされています。このような光は無音で、少しずつ光ると言われており、遡ること50年前にも発光現象は起こっており、その後語り継がれてきたのだと地元の人々は話しています。謎の発光現象の一説として、信州大学の特任教授である榎本雄二氏の見解では、地殻変動などで岩石が破壊され、電気エネルギーが発生し、樹木にエネルギーが蓄えられ、空気の分子にエネルギーが伝わることによって、音の出ない放電が起きたと考えられるとしています。
水上山の発光現象と似たような現象はアメリカのブラウン山などでも報告されており、そちらでも原因追究のさらなる研究が進められているのだそうです。奇妙としか言いようのない水上山の現象は一体何だったのでしょうか。不思議な水上山には頂上に山椒魚がいる底なし沼と言われる場所があります。山椒魚の生息は志賀高原や日本アルプスといった高地ではおかしくないのですが、そこまでの高地でもない標高の善光寺平では珍しいとされています。水上山の駐車場に掲げられた看板には水上山の説明書があります。そこに書かれている内容には摩訶不思議な記述が見られます。要約すると、水上山は世界最大にして最古のピラミッドである。水上山自体が重力制御で空を飛ぶ水上山の役割は UFO の中継基地である。古事記の神々は実は宇宙人であり、この地に飛来したというような内容です。古代の風景はもしかしたらこのようなものだったのかもしれません。宇宙とのつながり。奇怪な様相を放つ水上山の伝承には現代に至っては突拍子のないものへと飛躍しているようにも見て取れますが、それで片付けて終われるでしょうか。にわかに信じがたい内容の陰には説明のつかない事象と未だ解明に至っていない事象があるのも事実です。水上山では UFO の目撃情報もあり、エイリアンの関与も強く考えられています。現地の看板には、水上山は土砂石やゴロタ石を瞬間移動させて造山した、現代科学よりもはるかに優れた科学技術者の集団によって、宇宙船航空基地として作られたと説明されています。他にも、水上山に鎮座する天地かごめの宮では、元の大元の神の啓示によって、八百万の神々、モーゼ、キリストなどが水上山に集まった。この内容は、先に紹介した竹之内の清丸の古史古伝、竹内文書の一文の引用だと思われますが、この神話を真実として当てはまる場所が水上山なのかもしれません。水上山の造山方法は、エジプトのピラミッドのように人の労力ではなく、初歩的な重力制御技法により、当時長野盆地が湧水湖沼となっており、その岸のゴロタ石など堆積土砂石を浮遊させ空間移動させるといったダイナミックな方法で行ったとされています。重力制御技法とは一体どのような仕組みなのでしょうか。果たしてそのようなことが可能なのか。実はそれに同等な技術が現在でも存在するといいます。それは NASA のケネディスペースセンターへの導入が決定したスペースバイオラボラトリーズの重力制御装置がそれです。その仕組みは直行二軸の周りに資料を360度回転、重力ベクトルを時間軸で積分することにより、宇宙ステーションと同じ1000分の 1G の微小重力環境を作るだけでなく、2G や 3G の過重力環境を作り出すことができるというものだそうです。この技術を使えば、現代でも巨大な物体を軽く運搬することも可能だとされています。しかし、それでも巨大な山をすべて囲うほどの装置を構築することを考えると、とても可能とは言えません。やはり現代とはかけ離れた技術が古代にあったと推測されます。水上山のプリンのような形状には、その上に巨大な UFO が浮かぶ姿を想像してみると、1977年に公開されたスピルバーグ監督の映画、未知との遭遇の場面と似てくるように思われます。本家の方はアメリカワイオミング州に存在するデビルズタワーの真上に巨大な UFO が浮かぶものですが、それには及ばずとも、もし UFO が水上山に飛来したと想像すると、それはそれで圧倒的な光景となるでしょう。未知との遭遇のクライマックスでは、デビルズタワーに飛来した UFO の放つ様々な光によって、
美しく夜空が照らされ、デビルズタワーの姿が浮かび上がる様子がとても印象的でした。水上山で起きた謎の発光現象も、もしかしたら UFO が飛来し、機体の色をカメレオンのように擬態していたのかもしれません。